にくちゃん、にくちゃん、にくちゃん、めっちゃテンション上がってるね。もう終わったよ。すごいテンション上がってます。にく、どこ行くの？うんうん。何してるの？うん。終わった終わったって。終わったよって。ちょっとお顔見せてください。じっとして。落ち着いた？落ち着いた？にくちゃん、外行くの？どこ行くの？楽しいね。どこ行く？気になる番だな。終わりました。お利口さんにしてましたね、今日も。ね。よいしょ。はい。にくちゃん、終わったね。もうそろそろ帰れますからね。今日もお利口さんにトリミングしてました。にくちゃんでした。